皆さんこんにちは、まあ、ご自身の生活の中でご自身にとっての忍笛というのはどういうふうな存在でしょうか。そうですね、もうよくスポーツ漫画だと、ね、ボールは友達だとか言いますけどね、そんな感じですよね。やっぱ友達っていうか、だいたい一緒にいて、一緒に遊んで、一緒になんかするみたいな、そういう、まあ、友達みたいな感覚ですね、私にとっては。そのような、まあ、始められてから、そのような感覚になったのっていうのには、やっぱり、最初からそうだったんでしょうか、時間が。最初からではないですね、やっぱり。練習したり、演奏したりしていくうちに、そういうふうに思えるようになってきましたね。やっぱり最初のうちは、今の話の流れでいくと、最初はやっぱ他人だったですよね。吹いても音が出ないし、身近ではなかったのが、だんだんもうその押し入れの中で練習したり、で、どっか出かけるときもバッグに入れて、ちょっとね、バッグから飛び出たりしてるけども、たりそういう、ことがあって、演奏するときに最初のうちはすごい緊張したりして、でそういう全ての経験を一緒にしてきた友達みたいな、でいつかそういう気持ちになりましたね。お友達とは喧嘩はされないんですか？喧嘩はないですね。受動的なんで、その友達はね。ありました。はい。で、その忍笛を吹かれて、関谷さんにとって忍笛で表現するということはどういったことでしょうか。忍笛で表現することについてですね。そうですね。なんですかね、これ。表現することについてって言えば、こう、挑戦みたいな、ことがありますかね。もちろん自分自身の、上達に関しての挑戦もありますし、これで、貢献というか、他の方に喜んでいただきたい、いただくための挑戦。あとは、そういうことですね。で、忍笛というのは、息を吹き込んで、音を出す、ですけど、息っていうのは、自分の心って書くんですよね。で、いろんな演奏家、忍笛を演奏する人も、やっぱ仲間にいっぱいいるんですけども、なんかわかんないですけど、人柄が出るんですね、笛を吹く人っていうのは、荒々しい人はやっぱり荒々しい音が出る。で、繊細な人は、こう、繊細な音が出るんですね。で、それも含めて自分自身自分自身を高めていって、それで、その音を出したいっていう挑戦っていうのはあります。大体活動はこの5人衆で活動していて、まあその他に、個別にやってたりするっていう感じですね。うん、5人衆かっこいいですね。ありがとうございます。で、どういうつながりなんでしょう、その5人衆の皆さんとは。まあもともとそれぞれ太鼓と笛、を演奏していて、で、太鼓の発表会みたいなものが、ちょこちょこあるんですけれども、そこで別のグループで、この人たちいいなっていう人たちで集まって、5人なんですかね。集まってチームを作ったっていう感じです。なるほど。その方たちは、宇都宮ですか、その5人衆は。大体宇都宮です。はい。一人、日光市の
人がいますけども、まあ、栃木県ですね、うん、はい。じゃあ、あの演奏とか皆さんで集まるときは宇都宮の方まで行かれるんですか？そうですね、あの介護の仕事を。あ、そうかそうか、はい、うん、じゃあその演奏でも介護の仕事っていうのはあの1週間ずっと通してありますよね、きっと。そうですね、あの休みは不定期なので。はい、そうか。じゃあその、あのスケジュール調整っていうのはその仕事を自由にできるということなんですね、その、 あの演奏の人。そうですね、ある程度融通が効きます。なるほど。まあ、他の方もあの他のメンバーも働いている方もいるので、はい、あの大体合わせられる感じ。うん、働いてる方もっと音楽スタジオとかやってる方がいたり、はい、あとまあ自営でまあ 畑なんですかね、農業みたいな。うーん、今までですね、あの何か辛かったことはありますか？あ、辛かったこと、辛かったことっていうのはあんまりないんですよね。あの楽しいことはたくさんあるんですけども、まあ、最初のうちはあの間違えるんですね。間違えるんです。で、知ってる曲だと特にですね、間違えるとあの申し訳ない、あの聴いてる人に、もしそれがあのいろいろお金いただくものとかいただかないものもあるんですけども、お金をいただいた上で間違ったりすると、あの非常に申し訳なくて、それがちょっとこう、あの、辛いというか、辛いっていうあれじゃないんです。あとは、まあ、あの外であの演奏することもあるので、もうそういう時はもう単純に、暑いとか寒いとか、それが辛いですね。正月、やっぱ和楽器だとですね、正月なんていうのもあって、正月の外だともう寒くてしょうがない。あの、震えながらやったりですね。あとは夏、最近のに日本はあの夏がすんごい暑いことがあるんで、そういう時もきつい。辛いことって言えばそういうあたりになります。あのやはり素材が自然のものなので、あの天候とか湿度とか気温によって音が変わったりとかするんでしょうか、その上も。変わりますね、はい、あ、音、音程っていうんですかね、ピッチが変わりますね。あの特にこう冷えてる時とかはあの吹いてるとどんどん息で温まってくるので、それで若干音が変わってきます。その時はあの自分で、こう角度を変えるとある程度あの音程も変えられるので、まあ、ちょっとですけど、それであの調節していきます。はい。ただ乾燥するとあの割れる、あ、暑かったり乾燥したりすると笛が割れたりすることがたまにあるので、それだけはちょっと気をつけてます。それを避ける保管方法みたいなのがあるんですか、保管されるときの。まあ、直射日光を避ければ多分大丈夫ですね。はい、はい、ありがとうございます。ではですね、あのご自身の喜びとしての篠の笛といいますか、はい、どういった部分はあるんでしょうか。はい、喜びとしてはですね、まず、音楽ができるっていうところですね。あの、ただ単に、あの、音楽をできるっていうところが、やっぱり嬉しいですね。あの、始める前は、聴いているのが、主だった、あの、音楽との関わりでしたので、今はその、自分で演奏するのもそうですし、
それを作ったりとか、そういう一緒にやったりとか、そういう音楽ができるっていうのがまず嬉しいですね。あとは、まあ、楽器自体が和楽器なので、で和楽器で私が日本人で、日本人が和楽器をやるっていうのが嬉しいですね。あとただ単に素晴らしかったねとか感動したよなんて言われた時は嬉しいですね。もう本当にただそれはただ嬉しいし感謝です。はい。そうですね。その五人衆って言ってグループを組んでからCD とか出したりしてまして、まあ、そのあたりからオリジナルの、楽曲も加えようっていうことで、作り始めました。うん、こういうふうにっていうのは特に決まってないんですね。テーマを今度こういうイベントがあるのでこういう曲を作りましょうって言って作るのもたまに、うん、ありますし、あとはまあただ自分でこういういいフレーズが出たんで、まあ、それをこうアレンジしたり、うん、膨らましたり、まあ、和風のものにしたり、そうじゃなかったり、ちょっとポップな感じ、まあ、そうなんですね。まあ、作曲に関して、やっぱりまず、あれですね、自分の好きにできるっていうのがいい部分もありますね。うん、作れば。既存の曲だと、間違えるとそれは間違いになっちゃうんですけども、自分の曲だと間違えても自分の曲だからそういうふうに演奏したっていうことでもいいですし、あとはまあやっぱり自分もこう曲を作ってそれが人がそれをちょっとこういじくったりするとちょっとなんか足りなかったところもあるのかなとか思ったりするので、他の逆に他の人の曲をはあんまりいじりたくないっていうのもアレンジしたくないとか、のもちょっとあるので、自分でいろいろいじれるっていう意味でも自分で作るっていうのはいいなって思いますね。なるほど、はい、ありがとうございます。まあもしね、何か篠笛を演奏されるんですけれども、その演奏する場がなくなるということはが起こったら、それはご自分にとってどのようなことでしょうか、どのようなことになるでしょうか。それは場がなくなるっていうのは、その演奏を人に聞かせる場がなくなるっていうことでいいんですよね、質問的には。はい、はい、それに関しては、なんかそんなに私的にはそんなにこう影響がないかなっていうのは思ったりするんですね。私は自分で吹いて自分でそれをこう